続いての質問をお願いします。私自身その就職活動していて就職がゴールになってしまっていた部分がすごい過去の中であったんですね、うん、入り口でしかも同期と一緒に入るっていうことがすごいこう大事だなっていうふうにどんどん思い込んでいってしまって、うん、こう前回動画に出させていただいた時もその視野がすごい狭くなっているよっていうふうに言っていただいたので、そこをまずその変えたいなっていうのをそれ以降考えていまして、そのキャリアの始め方っていう部分ではしみけんさんは就職がやはり一番いいと思っていらっしゃるのか、それとも違う始め方の方がいいと思っていらっしゃるのか聞きたいです。就職が入り口ではないとは思いますが、就職はした方がいいと思う。就職すると結構辛いこととか理不尽なこといっぱいあるし、あと揉まれるとかね、組織の中に入ると自分を潰されるんだけど、周りにどれだけ合わせていけるかっていうのを多分学べると思うしね。就職をしたらこういう力がついただろうなっていうふうに思うことって何かありますか？社会性じゃないですかね。しみけんさんでもすごく社会性ありますよ絶対。これはね、はい、34ぐらいからなのよ。メディアに出させてもらってからであったじゃん、はい、ね、まあひどかったから。ひどかったですか？ひどかった。それはどのようにして社会性を身につけたんですか？AV 業界以外の人と会って心洗われたって感じです、はい、ある種の揉まれたっていう。そう、自分のいる村から出てみたらこんな世界あったんだっていうことで、で、いろいろ恥をかくわけよ。恥ずかしい思いをして、あ、これ探していかないといけないなと思って恥ずかしい思いどんどんした方がいいからね。はい。馬場さんは残りの大学生活でどう考えてるのか、就職を絶対したいと思ってるのか、もしくは他の選択肢も今はあるのか。今現在就職活動してる中では絶対にしたいと思ってるんですけれども、個人でデザインの仕事を始めて少しずつ依頼を受けてやってるっていう部分があるので、あ、そう、それだけでやっていけるとは個人的には思ってないんですけど、うん、まずはアシスタントのような形で建築業界に入るのも一つの道ではあるかな。ああ、それは全然大いにありだね。現場から覚えてくっていうからね。1年間もギャルをしたら、ギャルを一緒に就職したい人たちとスタートしたいって言ってたでしょ。なんだけどギャルをになったらこの人じゃ絶対できない経験が1年積める。話のネタに今後活かせるから、就職26社落ちて1年ちょっとギャルをやってみたらなんか変わるかなと思ってギャルをやったんです。要は唯一無二の人間というか、適性性みたいなところを身につけるのはありなのではないかっていうことですよね。じゃあ就職落ちて1年間何やってたんですかってなったら、いや、ギャルをしながら建築勉強しましたっていうのはパワーワードになるか。確かに、あのギャルをになったら信用を失って仕事一切なくなりましたってなったらご飯連れてきつつそれもネタにする人生にした方がいいからね。七さんからギャルをになる、そう、ギャルをになってで1年後また就職活動するんだったらパンクセロイカットして、うん、でガングロのまま行って黒いねんすかね、釣りやりながらギャルです。デザインがあっていて、やっぱ何か作ってその作ったものが誰かしらに注目されるとかっていうのが嬉しいなっていうのが根本にあると思うんですけども、なんか自分を作品にするっていうのは今まで発想しなかったので、うん、なのでそういうのはすごい面白いかなと思いますね、うん、そうそう、何でもプラスに考えれば、はい、大丈夫。ありがとうございます、うん、最後の相談の方お願いします。自分をやっぱり変えたいっていう思いが、まあ、誰しもあると思うんですけれども、その中でしみけんさんであれば何かこう変えたいと思った時に何から変え始められますか？やりたいことが見つかってるんだったら何も考えてまで踏み出すってのがいいと思うんだけど、食事はすごく大事だと思う。僕はもうずっと節制した食事をとってるんだけど、もしそういう節制した食事をしてないのであれば食事から変えるっていうのはまず一個で、うん、食事がちゃんとしてない人はもう仕事もちゃんとできなくなる、健康じゃなくなるし、もうガタガタガタって全部ドミノ倒しにしてくるなと思ったから、ちょっとね、新しいことやるときは人に言うかな、宣言する。やっぱ言ってるとやってる人のアドバイスも来るし。それで言うと馬場さんのなんか変わりたい像とかどう変わりたいとかってあるんですか？僕自身その小さい頃から一人でやりたい欲っていうのがかなり強かったんですね。何でも自分でやってたんですけれども、結果的にその失敗したエピソードがあって、もっと他人に頼ればよかったのにって周りにも言われたし、頼ったらこのイベント自体うまくできたよねって言われたのがあったので、人に素直に頼れる人になりたいっていうのはあります。だってそんなに心に残ってるってことだもんね。だからどんどん言って恥ずかしい思いをして、それを笑い話に変えてきてネタにして日焼けしてギャル男になってうちに。しみけんさんが21、2、3の時に最大のチャレンジというか勇気を出した経験って何なんですか？降ってくるうんこを無心に食ったっていうのも一個の勇気だよね。ああ、確かに。何でもやってみようっていう。いやいや、それ何メモしてんの？うんこは食うべしって書くの、そこに。いや、起爆剤ですよね、だからエピソードとしての。食べれますか、それ。今から出す。くっさーいうんこ。飲み込まなくてもいい。口でくしゃくしゃして、入りたいですって言ったら、合格、どうするの？しないですね。
自分を失ってまでそこまでした本当それでもさ、うんこしちゃうと社長にキスしていいですかぐらい言った方がよく、多分そこまでブラフ張ったら多分やんないよ、食えないですけど、いやマジで入りたいんで、僕うんこを咀嚼した後に社長にキスしていいですか、そしたら食います、早く言うとかそれぐらいの勢いでっていう、そういう勢いはないですね今の僕には。それ日焼けしたらちょっと出てくる、ある種の自信みたいになってくるんですよね。そうそうそう、それぐらい全てをポジティブに捉えるっていうような姿勢っていうのはすごくシミケンさんのお話から感じたので、そこの部分とかはすごく参考になるのではないかなと思いました、はい、ということですね。キャリアの相談は以上になります、はい、すげえな、シュミ君うまくまとめたね。本当ですか。これからまだありますよね。次あります、2月の頭に。頭じゃああと4日使うから行こう。あ、うん、焼こうということ。ブラッキー行った方がいいよということで、じゃあこの後ブラッキーに行っていただいて進捗を報告していただけたらなというふうに思いますということで、本日はありがとうございました。ありがとうございました。就活会議と旬ダイアリーで自己分析ツールを共同開発しました。40問の質問で自分では知らない意外な性格が診断できます。就活生の皆さん、概要欄からぜひ使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。